はい、今ですね、タイの、バンコクにいます。で、今いるところ BTS のね、ナショナルスタジアム。まあ、ナショナルスタジアム英語名、国立競技場ですね。国立競技場、日本名で。で、今いるのがですね、ちょうどその駅から歩いてきたところ、東急があります。この MBK センターですね。MBK、中に東急入ってるんですけどね。東急デパート、日本にある東京急行ですね。まあ、よく渋谷、東京の渋谷からね、東急田園都市線、東急豊横線ですね、渋谷から横浜方面を走ってると思うんですけどね、まあ、その、経営している東急デパートがここにあります。まあ、他にもね、このバンコクは伊勢丹があったりとかするんですけどね。おはようございます。ナショナルスタジアムは向こうの方ですね。今明かりがちょっと見えると思うんですよね。あれがナショナルスタジアム、東急のすぐ隣です。で、すぐそこがナショナルスタジアムの駅で、サイアム方面にですね、このようなスカイウォークという、高架になってるんで、歩いていくことができます。だからここら辺っていうのは結構ですね、サイアムの辺りからこの辺りっていうのは結構本当にバンコクでも最新のスポットかなって感じはします。デパートも結構あるんでね。で、人々がね、かなりこんな感じで歩いてますですね。で、今こっちがスクイミド通りで、こっちがですね、タニアとかね、シーロムとか行く方ですね。結構やっぱ降水量激しい、ね、で、今ちょうど6時過ぎてるぐらいなんですけど、結構今ちょうど仕事から帰りの人結構います。で、これが BTS 高架になってます。上を走ってる、ね、こっちが今サイアムの方面です、ね。すごいね、このスキミト通りっていうのはね、結構渋滞で有名なんですけどね、渋滞しまってます。すごいですね、この渋滞。もうバンコクはね、東京以上だと思うんだよね、この渋滞っていうのが。やっぱりいくら例えばこのね、高架電車の1999年に高架電車のね、BTS ができて、2004年に地下鉄ができたという、まだまだね、走れないところもあります。で、結構やっぱり交通網がね、東京ほどはやっぱり発展はしないんでね、まあここに来るのは車使う人も結構いるんです。で、あとはその首都高速、東京の首都高速ってあると思うんですね。名古屋行ったら名古屋高速とかね、大阪環状線とか、大阪だったらね、まあ、福岡の都市高速みたいなのあると思うんですけどね、そういうものがあるんです。ここには一応その高速道路はあるんですけどね、そういった感じで首都高速、環状線みたいな感じでね、そこまでくまなく網羅してるわけじゃないんで、まあ、そういったところがですね、やっぱまあ渋滞巻き起こしてるかなって感じはします。すごいですね、これ全く進まないです。なのでもう朝方とかね、夕方この時間になると結構もう渋滞激しいんで、タクシー使うときは注意が必要です。逆に言うとタクシー使うとすると、乗車拒否されることがあると思うんです。なぜかというとね、方面によってはこのように渋滞してしまって、で、一応時間で少し上がるんですけどね、メーターもほとんど利益にならないからってことで避けるドライバー結構いますね。乗車拒否する理由地はここにあります、タクシードライバー。うん、まあこんな感じですね、人が多いです。